どうも、遅延と申します。どうもお願いします。僕ね、お腹が緩い人間なんですけども、そうね、何回かこうちょっとちっちゃい頃ですけど、失敗したことありまして。ちっちゃい時はね、よくある。ちょっとね、うんちの方で、いやすごい3回ぐらいあるんだけども、なんかでも本当に1回目はそのスーパーで、もう漏れそうってなってトイレ入って、入ったんだけどズボンを下ろす前にプチプチああ、行っちゃった。プチプチって言ってトイレにはけど入ったんだね。2回目が惜しいね。車おじいちゃんの車に乗ってる時助手席で車しんどいな。助手席で乗ってる時お腹痛いあプチって出たんだ。車しんど。最悪よ本当に。いや確かにね、車きつい。3回目も車あった気する。また車でやばい漏れそうプチってもうすごかったんだよ本当に。ブリブリじゃないの？プチってプチなんそれ合ってる？効果音。うんこしたんだよね。そう失敗よもう本当に。うんこのなんかその出る音って大体ブリブリじゃないの？いやだから、学校とかでも、あんまり音鳴らしたくないやん、個室入ってる時に、あんまこう音鳴らしたくもないから、それでももう出ちゃう時ってあるやん。いやそもうれは分かるんだけど、本当に高校の時すんごかった。もうそれ言ってんじゃなくてファサもうすごかったの本当とにかく。何草出てるそれ？うんこ草出てる。ファサうんち出る効果音じゃないで、うんちの相場はもうブリブリって決まってんだから。なんかそれプチプチとかなんかあれか、うんこ組が一粒ずつ出てんのかそれ？違う。いや違うよな。なんでそんなちょっとこうプチプチってなんかそんな可愛いもんじゃないでしょだって。ひどい時はもう本当に水っぽいやつなんてメロメロそんななんか妖艶な感じ？メロメロになっちゃうって？本当にだから本当にじゃないのよ。気をつけなきゃいけない。何を言うんですよ。うんち漏らすのは分かったけど効果音でちょっと頭に入ってこないな、なかなか。入ってこない。ブリブリにしてくれ。いやあったよブリブリの時も。あったの？ブリブリの時もあった。何その場面によって変わってくる。そのいやブリブリの時はそのあれよね。うんちの時っていうよりかは朝ごはんこうねトースト焼いてそれにマーガリン塗ってブリブリって食べる。絶対違えだろ。もういいわ。どうもありがとうございました。いいぞいいペースじゃね。スマートに終わったぞ。いいぞいい出だしだぞ。こっちなのにスマートに終わったね。なんなんそれ。